バトルリーグ S シーズン2の第11試合は必勝本の潤滑油ヤマト VS スーパーチャンスカード松前優。お互い優勝するためにも負けられない今回のバトル、果たして勝利するのはどっちだ。まずは11番入場の松間。本当に何も決めてないんですよ。狙い台のない松間はとりあえず店内を一周して、絆とか行ってみようかな。こっちかな。じゃあ、本当にはほとんど打たないですけどもう笑われてますもん絆打ちます。対して47番入場のヤマト。だいぶ入場が遅くなったんですけど、あ、待ってるところはマジ絆か、あとはノーマルにも人がいてって感じか。まあやっぱ台数考えるとオキドキには絶対使われるんだとは思うんですけど、ああなるほどね、ちょっと朝一はオキドキを打つ方向で動こうと思います。はい、さあとりあえず1台目なんですけれども、オキドキの方を打っていこうと思います。で、まあ、一応設置台数が一番多いっていうことと、まあ、そのやっぱりバジ絆に朝一結構人が流れたんですけど、その次に、まあ、人もまばらについてますし、まあ、台数的なことを考えれば、まあ、設定的に投入されてるのかなっていうのをちょっと期待つつ打っていくような感じになるんですけども、で、まあ、できればやっぱり設定変更させて朝一リセットの恩恵を受けられればそれに越したことはないんですけれども、最悪そこら辺が微妙だった場合はちょっと早い段階で動くかもしれないです。はい、全然普段打たなくてこのご時世に全く知識もないですけど、一応まあ朝もう満台になったということで、あの勝つために絆を打ちます。多分結構調べながら打つことになると思うんですけど、まあ山津さんうまいんですよね、本当にパススロー。負けたとしてもそんな大負けはしないと思うんで、三陸あ、当たった。青、39ゲームお見事です。 LED は白ダメそう。ダメですね。最初の BC では AT に当選できなかった松間、果たして慣れない絆で勝利することができるのか。対して置き時を打つヤマト。とりあえず1台目は、まあ、60ゲームちょい回したんですけど、これぐらい回して引っかからなかったらもう、あ、せっかく空き台もあるんでポンポン移動していこうと思います。2台目853番台の置き時に移動したヤマト。まあまだ置き時の芝そんなに稼働良くないんですけど、今稼働してる台はそこそこ初当たり早いゲーム数で引いてる台が多いんで、ってかマジか、チェリーの次ゲームなんで、おそらくチェリーからの当選だと思うんですけど、ここで当たっちゃうと何も判別できないな。まあまあ、まあ横言えば何ですかね、いわゆる予約以外で早い初当たりが見れれば
まあ、ほぼチャンスモードスタートで、まあ、次回が通常 BO は天国って状況になるんで、まあ、天国上がるまではとりあえず粘ろうっていうことになるんですけど、こういうパターンになっちゃうとね、なかなかそこの判断が難しくなってくるんですよね。さあとりあえずボーナス終わったんですけれども、できればこれで天国に上がってくれてることを願う感じですかね。いやー、さすがに一発じゃ上がんないか。さあ次で32、やっぱいないですね。まあ、ここはしょうがないです。正直仮に瀬天候で浅いチャンスモードいたとしても、まあ一発で上がらないことの方が多いですから、天国には。ただな、本当なんでああいう時にチェリーで当たんだろうな。朝一のモードが分からなくなってしまったヤマト、果たしてこの後どう立ち回るのか。対する松間、40ゲームで BC に当選するも AT はなし。あいいな。ああ、また来た。何これ、すごいな。さすがに当たんじゃないですか、こんだけ引いてたら。いいいいいい、早い、こういうの大事。お見事です。黄色ああ、あるあるある、大きい。多分今のチャンリップでしょうね。全然いいっす。いいっすよ。よし、早い。まだ2000円ですからね、投資。対するヤマト、120ゲームを超えたところで、な、1回はその通常 B かもっていうのがあるんで、当たってから様子見たかったですけど。ダメですね、ちょっと妙変にリスクを犯す必要もないですし、なんせもう共通パインが落ちないんで、もうこれは移動でいいかなと思います。ちょっと移動しましょうか。はい、もう3台目ということになってしまいましたが、まあ再び設定変更の恩恵目指して打ってきますか。リスク回避で3台目に移動したヤマト、打ち始めてすぐに、お、よそ見してたら当たってました。いや、これいいんじゃないですか。48ゲーム、あ、しかもビッグです。さあとりあえずボーナス終了したんですけれども、初当たりが48ゲームということで、まあ、リセット時のいわゆるチャンスモード以降の期待が持てる状況と。で、仮にチャンスモードだった場合は次回天国は通常 B なんで、まあ、天国移行すればなおよしで、通常 B だった場合、まあ、通常 B の可能性が高いので、天国上がるまではとりあえず打っていく形になるかなと思います。でその間に共通パインの落ちだったりとかっていう部分で、まあ、高設定に期待できるような状況になれば、この台をその後引き続き打っていくような形になると思うんですけど、仮にそういう状況にならなかった場合は天国抜けたらやめるっていう形で今日は行こうと思います。とりあえず、まあ、32ゲームは抜けたんで一発で天国行こうってことはなかったんですけど、まあ、通常 B にいる可能性が高いんで、天国モード以降はこの後、ね、順次期待できる状況ですから、できるだけ早い初当たりを引いときたいとこですが、どうか。一方の松間、2セット目で BC を引き手玉を伸ばす。ああ、気持ちいい。
強打ちならなくはないはず。てか大丈夫かな、危ないな。ええー、嘘。426枚終わりましたね、普通に。残念ながら今回の AT は3セットで終了。対するヤマト、180ゲームを超えたところで、おお、ありがたいリップですね。188ゲームまあ軽勝でしょう。ギリギリ投資もトータルで1万円ですから。さあ大事な大事な32ゲームですが、もうなんとかここでね天国上がっててもらわないと、まあ、もう共通パインが全く落ちてないんで、とにかく天国に早く上げてもうやめたいっていうところですよね。いやー怪しくなってきたな、14回転。さあ次が32、サプライズお願いします。ないか、うーん、なかなかこいつは厳しいですよ。今回も天国に移行しなかったヤマト、早い初当たりを引いて天国に上げることができるのか。対する松間、 AT 終了後200ゲームほど回したところで、これはある気がする。ああ当たりましたね。やっと、ああどうしようか出てた。あれいいぞ、もう2回目ですもんね。黄色しかも降格中。ああもう当たったな、これあ3リップまで引いたけど大丈夫でしょ多分。ラウンドラウンド、あ、揃った。これはどうなんだろう、3リップの分になるのかな、ちょっと分かんないです、分かんないですけど多分当たってたっぽいですもんね、まあ、どの道もう分かんないですよ。上手い人から見たらそんな同色が2回早い段階で引けたぐらいでこんな調子に乗るのは間違いないかもしれないですけど、僕はもうしばらく打ちますよ。そのいうこと、多分パチスローで勝つために大事なことって、まあ、高設定を捨てることを恐れずに低設定を打つリスクを回避することだと思うんですけど、お、変な効果。僕はやっぱり高設定を捨てるのが絶対に嫌なんで、だからまあちょっと見切りが遅くなっちゃうんですけど。ここから BC も絡めて出玉を伸ばす松間。おし、あの正直言っていいですか、面白いです絆。そう、あーどうしようか、わかんないです、あの知識がないんでちょっといろいろボロは出てると思いますけど。一方のヤマト、その後3回初当たりを引くも天国には移行せず、投資だけが膨らむ苦しい展開。141ゲーム、もうああもういいです、もう本当もうこうなったらとことんまでやってやりますよ、もうくそもういっそこれで光って固まれ。
はあ、すでに投資は27,000円を超えたヤマト。この地獄のような展開から抜け出すことができるのか。対して絶好調の松間、順調に連チャンを伸ばしヤマトとの差を広げる。これはちょっとまずい気がするな。お、大丈夫かな。あー、終わったかな。994枚。あー、終わった。おお、今振動なんかなかったっけ。同色会 AT みたいな。同色3回目だ。黄色、これマジでいいんじゃないですか。マジで。設定的なことはまだ分かんないですけど、とりあえずいいっす、この台は。いろんな意味で。何この、どうした、楽しいな。乗ったかもな今の。いやー、よかった、全然コイン減らさずにつながった。まあこういうことですよ。めっちゃ。完璧だな。うますぎて怖いっす。不法食。ちょっと早いな。早いな。2人になってから。こういうことですよ。一方のヤマト、レグです。78ゲームでレギュラーを引くも天国はスルー。いないその後300ゲームハマって あー、よかった。やっと止まりましたね。330ゲームでレギュラーです。さあこれで7度目。もうなんか発想変えて、どうせ当たんないんだろうぐらいの気持ちでちょっと消化しましょうか。そんなもんなんですよね。はい、1ゲームでビッグです。いやもうちょっと思わず笑っちゃいましたわ。とりあえずこれでなんとかこの地獄から逃れることができますけど、あとはこの天国をどれだけ伸ばせるかですよね。対して6セット目を消化中の松間。怖い怖い怖い。
ああマジで。その後4回 BC を引くも AT を射止めることはできず。ああまた振動してる。ああこれどうなんだろう。35ゲーム青ですけど違ったっけ。あ、天敗のボイスなかったですね。ないとかあるんですか。あ、よかった。そうですよね、多分なんとか4スルーで。大丈夫。ベル引いたよ。ちょっと焦ったけど。うわマジで。ほとんどやったことないんですけど、これってあれですもんね、成功すれば振動術ですもんね。やばいやばい、マジで大事。これはベルからエアークいけばいいのかな。ちょっとマジで頼む。何でしたっけ、お尻を外したらでしたっけ。ちょっと頑張ってるのに。何パーぐらいなんだろう。ああ、切ないな。今言ってたらもう間違いなく今日勝ってたのな。その後32ゲームで BC を引くが上乗せはできず、 AT は108ゲーム442枚の獲得で終了してしまう。対するヤマト、うわーいいですね、レグです。7ゲーム、いいですよ。いやーちょっと乗ってきましたね。もうほんとこのままあとはどこまで連チャンが続くかですけど、いやなんならもう奇数設定でいいんで、この連チャン率だけ高いという状態をうまい具合に生かしてくれれば1000枚ないし2000枚ぐらい全然あると思うんで、ちょっとそこに期待しましょう。まずはプラス収支を目指すヤマト、果たしてこの連チャンをどこまで伸ばすことができるのか。一方の松間、その後2度 BC を引くも残念ながら AT にはつながらず。あでもどうだろう、ちょっときついのかな。やっぱり6を狙うとしたらまあやめた方がいいような展開だったとしても、別に4とかでもいいっていう考えならまだ全然打っていいレベルだと思うんで。設定6はないと疑い始めた松間、130ゲーム回して前半戦終了。はい、前半終了ということで、まあ、正直ちょっとだいぶ揺らいでる状況で前半終わっちゃったんですけど、 まだちょっと何も分かんないんで、後半もうちょっとだけこれ打ってみて、でまあ正直ヤマトさんの状況一回も見に行ってないですし、今日の目標はもうポイント取ることなんで、後半はちょっと引き気味でヤマトさん
の状況も見つつ、まあ、危なかったら移動するっていう感じで頑張りたいと思います。さあ前半もここでお時間ということなんですけれども、まあ、正直、ね、投資がかなり重なってるんで、まあ、厳しいなとは思うんですが、まあ、とりあえずこの天国、まあ、まだいるかどうか分かんないんですけど、これをなんとか極限まで伸ばして、でも松本さんはもう出玉突っ走っちゃってるのはもう目に見えてるんで、できればもう枚数ポイントちょっと稼ぐ方向で後半頑張っていこうかなと思います。今回撮影に協力していただいたグランドシップはパチンコ432台、スロット248台のラインナップ、大型駐車場完備の当店は最新設備、充実したサービス、バラエティ豊かな機種構成でお客様に愛されるお店作りを目指しております。近隣の方はぜひ足を運んでみてはいかがでしょうか。お客様のご来店、スタッフ一同心よりお待ちしております。後半戦、まずは連チャン中のヤマト。おし、いやこれは、いやありがとうございます。次回天国です。さあ995枚しかも次回天国確定し、天国以上ですね、確定している状況です。あとはもうこれ本当にいかに落とさず引っ張れるかですね。できればこういうので光ってくれると助かるんですが、よし、ただまあもうこれビッグならチェリーで当たった可能性が割と高いんですけど、レギュラーだった場合はチェリーの次ゲームで単純で自力で当たったっていうパターンかもみたいな話したら、おー完璧よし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 、さあ1196枚で1次連ビッグ確定している状況です。ここまで来たら一撃2000枚目指したいということは、ここでいかに落とさないかですよね。これで8連チャン、この勢いのままプラス収支にすることができるのか。対してハマり中の松間、マジ当たって、そろそろ、おー、よかった、お見事です。あるある、よし、ありましたね。なんかでもチャンス目みたいに来ましたけど、ああ、おった、初めてかな単発。残念ながらここは単発で終了してしまった松間だが、その後2度 BC を引いて、ああ、マジで粘ろうかな。これ4回なんで、あれですね、偶数の可能性が結構上がるはず。4なのかな。おお、これは継続する気がする。ああ、この下なのかな。大丈夫です、全部あれば間違いなく当てます。これは大丈夫、
ベルで当たりましたね、おそらく。ついでに強陣、まあもうどの道当たりましたけど。ちょっと取り返そう、名前だな。さらに2セット目。あー、あるあるある。よしよし。対するヤマト。よし。その後もビッグを立て続けに引き、順調に連チャンを伸ばしていく。いいですよ。なれ。あはは。やった。さあどんどん行きましょう。引かれ。よし。まあ、チェリーでの当選の可能性があるっていう状況ですね。さあ前回のビッグがチェリーでの当選だった場合はまだ天国にいます、天国以上にいますが、果たしてどうか。意外とねそういうのが、単純にチェリー引いた後の次ゲームで普通にボーナス引いただけみたいなことがあるんですけど、ここは信じたい。ちょっと危ないかな。お願いします。あー引かんないか。次で32です。頼む、奇跡は起これ。あーダメか。12連チャンで終了したヤマト、32ゲームでこの台をやめる。はい、おきどきで流したメダルが2169枚、一応2050枚投資なので、ここまでなんとかプラスいくまで戻すことができました。ただまだ松間さんとの差はそこそこあるので、残り時間でさらに出玉、まあ、増やしてなんとかすがりついていこうと思います。やっぱ10を打ちます。一方3セット目を消化中の松間。403枚、ちょっとまずいな。そろそろあのなかなかきついハマりを食らう気がするんで、ちょっと一回山里さんの様子を見に行こうかな。あーいた。ああまだ打ち出したばっかですからね、まあ、本当にもう最悪でもプラスで終えられれば多分勝てるとは思うんで、3ポイントは取れるはずなんで、あれですね、枚数ポイントですね、とりあえず。対して置き時をやめてまだ回されていない中央のリセット狙いに出たヤマト。307ゲームでレギュラーを引くもリセットの恩恵は受けられず、その後92ゲーム回したところで、ちょっと移動できる台を探しましょうか。一方の松間、2度のハマりで出玉を削られる。もう偶数ですね、これは間違いなく、まあ、これに謎 BC とかついてきてたらもうほぼこう確信しつつ打てるんでしょうけど。
何何これどういうこと。2ゲーム連続で AT と通常時またいで強調きましたけど、しかしこの強チェリーで BC 当選はなし。苦しい展開は続く。一方のヤマトも確率のいいマイジャグラー2に移動するが、ちょっと本当に他に打てる台ないのか、もうちょっと見ようと思います。さすがにこれはまずいな。ちょっと割りはもう低いんですけど、この島だけまだそれっぽいのが見えてないような感があるんで、その中で一応、まあ、まだ全然回ってないですけど、まあ、合算138分の1多分、まあ、ジャグラーの島見る限り全島に1台は使ってるっぽいんですよね。ってことを考えるとこれが一番ベストなのかなっていう気がします。なんでまあもうこれでダメだったらちょっと諦めもつくんで、こっちの台で最後粘ってみようかなと思います。ニューアイムジャグラーで勝負に出たヤマト、移動して92ゲーム投資2000円で、もうびっくりした。あさあ問題はどっちか。うわレギュラー250ゲーム、まあ設定的なことで言えば好材料ですけれども、まあこれを皮切りにね連チャンしてくれることを願いましょう。おうもう正直長時間打てないんで、よく言えば何ですかね、もうビッグでよしよしよし。おお2ゲーム、レギュラーです。いやーいいですよ、こういう流れなら全然レグでもありです。おおいいですよ、よし。よしチェリーチョークのよし、ビッグです。いやあ危ない危ない。対して前半戦の勢いを失った松間、あなた2度 BC を引くも残念ながら AT にはつながらず、その後380ゲーム余りで手玉を全て飲まれ、ヤマトに追いつかれた松間。前半終わった時点で1500枚ぐらい持ってたはずなんで、後半だけで2000枚飲まれてるってことです。これ外れたらちょっと嫌いになる。期待しようではないか。だいぶ期待してます。怖いな。やっぱいいんすよこの台は、まあ、追加7000円使っちゃったんで、まあ、総投資9000円なんで、まあ、500枚いや足りないな、1000枚出そう。よしよし。
BGM 変化で継続が確定した松葉、この AT を伸ばし再びヤマトとの差を広げることができるのか。対するヤマト、よし、レギュラーです。54ゲーム、おあーレグか。39ゲーム、あーやっと光った。お願いなんでビッグでいけ、よし、対して2セット目を消化中の松間、あー全然伸びないですね。その後203ゲーム持ちコインで BC に当選、見事 AT もゲットするが残念ながら単発173枚の獲得で終了。ダメだ、まだ負けてますね。対するヤマト、おし、あその後もハマらずに2度レギュラーを引く。お願いします。あよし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 、お願いします、いけ、よし、おビッグで、これビッグだったらもうほぼプラスは確定です。いけ、よし、やったりましたよこれも。いやまさかあの前半見ててね、こんな逆転劇が起こるなんてね、誰も思わなかったですよね。いやー今日はしてやったな。フラッシュ史に浮上したヤマトはここからさらに連チャンを重ねて出玉を伸ばしていく。あーレグか。対する松間、出玉を飲まれ追加投資6000円でようやく BC に当選。この BC 中に AT も射止めて反撃態勢を整えるが、残念ながら AT は単発で終了。どうやってあんな出したんですかね。前半出る気がしないですけど。その後52ゲームでこの台を諦めて大移動する松間、ちょっとプラスにするために最後何言うとかな。うわ出てる、やばい。いいのか花火か、もういいやどれでも。はい、あと30分しかないですけど、まだプラスできるかもしれないんで、ちょっと本当にこれ最後の悪あがきで、多分山本さんプラスになったっぽいんで、あのデータを見る限り。対して4000枚を目指して回す大和。おお光った、あーレグっぽい、あービッグだ。マジか。さあ2000、2万、あー微妙だな、流したら意外とありそうなんですよね。50枚足んない。しょうがない、もう回しましょう。あ本当にお願いします、これがビッグなら、もう今日上がりですけど、よし。ありがとう。
いやもう今日100点でしょ、これは。よかった。さあ一応枚数チェックしておきますか。2233枚、まあ、計算間違いなければこれで多分4000枚届いてると思うんで、ここでもう回さずに流そうかなと思います。はい、アイムジャグラーで流したメダルが2075枚ということで、見事出玉の方も4000枚目標を達成することができました。もうとりあえずやるべきことは全てやったんで、あとはじっくり浸りながらエンディングを迎えたいと思います。お疲れ様でした。一方、時間ギリギリまで粘る松間。やり直したいな、後半だけ。なんもなかったですね、本当に。前半あんなに楽しかったのに、ずっと通常時消化して球に当たって単発でみたいな。いやもうほぼほぼ諦めてますけど、ちょっと気持ち悪いんで、あと1000円だけ使ってもうやめます。あ、ちょっと急ごう、急いで当てよう。いや、ちょっとどうしよう、どうしよう、どうしよう。間に合うかな。まあ微妙だな。18分ぐらい、あとでちょうどもう2枚入れちゃったんで1000枚。ちょっとあれだ、化け引いてる場合じゃない。マジで、あー押してなかった。よし、209枚か。5連でもきついな。無理か、もう。危な危ないけど、こんなことしてる場合じゃない。しかしその後連チャンすることができず、43ゲーム回したところで実戦を終了する。やめよう。あれですね、慣れないことはしちゃダメですね。もうこれでだいぶ優勝可能性が結構厳しくなっちゃいましたけど、そうですね、どうしましょうかね、最終戦。まあ、またどうせゴッド打つんだろうなって考えるとだいぶ憂鬱ですけど、まあ、最後まで諦めずに頑張ります。お疲れ様でした。バトル終了、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、打ったけでどうでした？最悪です。一言で言うなら、まあ、ですよね。まあ、最悪な気分ですね。一旦ね、あの報告に僕来られてたんで、なんとなく事情は知ってるんで、最後の方であの山本さんが打ってた台、あ、全部見ちゃったんですか？見ちゃったんで、もう大体分かったんですそうですよね。じゃあとりあえず、じゃあ結果から先行きましょうか。はい、じゃあ結果の方お願いします。はい、というわけで、うお、うお、あのね、3000枚も投資しとる。そうですね、まあ、投資はね、もうちょっとやりすぎました、今日は。でかいっすね、4000枚。やべ、はい、すげえ。あの、僕、オキドキが、あの、散々天国上がんなかったんですけど、上がったら一撃2000枚オーバーして、で、最後、アイジャグ、まあ、多分あれ6じゃないかなと思ってるんですけど、それもまた2000枚オーバーしました。前半終わった時点で、いやもうひどいもんでしたよね。すごい差でしたよ。そうそうそう、だから、あ、そうだよね、まっちゃん出てたもんね、うん、めっちゃ出てた。だから松葉さんがあれなんですよ、逆に出てたからもう絶対見に来ないなっていうのが分かってたんで、そう、なんかいいところで追い打ちをかけようと思ってたんですけど、そしたらあの勝手に追い打ちかけられに来てくれたんで
最後まで食べない気をつかない、はい、ダメっすね絆は本当にあ打つもんじゃないからいやだってあの昼ご飯食べ行った時絆楽しいっすって行動は良かった。あマジっすか。最後まで、まあ、本当に、悪くはなかったよね。相当良かったと思ったんですけども、まあ、よくあるあれですあの BC 感あーハマりが結構きつくてハマり後半だけで5回ぐらいハマったんで、あで単発みたいな。あと結構値段的には2000枚弱ぐらいピークでありましたよね。1800枚あったんでそっか結構飲まれましたね。しかもその半分が愛着なんでしょ、まあ、すごいね。マジ絆なかなか恐ろしいっていうことですかね。打たないっす、はい、慣れないことはしないですもんでは今回のじゃあポイントの方を一応見てみましょう、はい、ポイントこちらです。じゃん、うわでけえ、でっか、ありがとうございます。まあまあとりあえずだいぶ迫った。いや抜いたんじゃん、はい、抜きました、抜いただから僕本当に、まあ、あのポイントトータルがこちらなんですけど、マジかよ倍、もう言ったでしょ、マジか、すげえ、事実上の決勝戦やってやるよマジか、なんすかそれ山さんちょっと飛ぼうか、はい、飛ぼうか僕も飛びたい気分ですよ。最悪ぐらいですか、そうですね、ということで一応僕14ポイント、まだまだ辻くんたちのね、あの試合が終わってないんで暫定ではあるんですけど、一応抜いて14ポイントと、で松本さんが6ポイントのままなんですけど、結局こうなるんですかまあ山さん14だから最低8はいるわけですよね。そうです、だからプラス収支で勝って5いるから6000枚ですか。6000枚、うん、またスンチャしなきゃ横で見たらあれだけど縦で見たらマッツンの縦見てくださいよ、西村星マークだらけどういうことだめっちゃ出されてる縦で見たらすごいことになった。結果運の以前にチャンスカードチャンスカードというかこれなんすか、運悪いだけじゃないいやだからなんか逆にパワースポットみたいな感じなんですか。あるかも、そうそう、うん、松葉さんと一緒に打てばなんか頑張れるみたいな。パワースポットって呼ばれる左場所なのかしら、場所みたいですね動くパワースポット、はい、だけで、まあ、あのとりあえずこれで残り1戦残したわけですけど、はい、どうですか一応もう最終戦に向けてじゃないですけど、いやまああの一応優勝の可能性が残ってるってことが一応進歩なんでそうだよね、まあ、比べれば最初なかったんでもうこの時点で、うん、いやもう打ちますよゴッドじゃんあ宣言ゴッドっす、宣言はだってそうするしかないですね。まあまあそうです、それが一番らしいし、わかりました。じゃあ対する僕は、まあ、辻君の結果次第なんですけど、まあ、最後多分いい勝負になってるはずなんで、まあそうですね、シンプルに辻君に勝ちに行こうかなって、ね、それ以外の人がもう一撃でポイントまくってきたらもうそれはもうしょうがないなと思うんで、とりあえず同期対決なんで、そうか最後辻対だ、辻さんとなんですか、はい、なんで直対だ、直対だからそれこそ本当に決勝の決勝戦です。事実上決勝戦、決勝戦ほぼ決勝戦や、事実上つけたかったんだけど決勝戦、それは熱いですね。そうなんでちょっと最終戦きっちりいろいろやれればなと思ってます。頑張ってください、はい、ありがとうございます、はい、松本さんも、はい、宣言ごと頑張ってください、はい、頑張ります、はい、というわけで、はい、次回もまた第3試合じゃないか第3試合って辻くんとさきちゃんの試合がありますので、はい、ぜひともそちらの方をお楽しみにしていただければなと思います。それでは、また次回もお楽しみに、さよなら、さよなら。豪華タレントたちが多数出演、人気テレビ番組が YouTube で見れる、充実のラインナップで配信、毎週火曜水曜配信、ウイチと光の面白いテレビ、毎週木曜配信、魚拓男性の月とすっぽんぽん、毎週金曜配信、どうにか貧乏家族、さらに第3第4月曜サイトセブンカップの最新大会を配信YouTube オリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定、メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう、リクエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV。